いらっしゃいませ、ダンディセカンドハウスへようこそ。バーテンダーのジュンです。今日もカクテルを作っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、まあ、仕事が終わって朝方というか、もう朝ですね、5時半ですけども、カクテル作っていきたいと思います。はい、で、本日作るカクテルはですね、ちょっとこれまでとは、違う、感じで作っていこうかなと思います。これまで、まあ、お酒の部分はリキュールだったり、ウイスキーとかジンとかウォッカみたいなスピリッツを使ってきたと思うんですけれども、今回使うのはですね、もうまあ早速言っちゃいますけども、赤ワインになります。はい、あの赤ワインの種類は何でもいいんですけどね、この赤ワインをベースに、作っていきたいと思います。ただ、もう本当に材料は実は至ってシンプルで、この赤ワインにジンジャーエールを合わせていきたいと思います。はい、これね、最近結構ね、若い方の間ではもう 1,2 年ぐらい前から人気があるカクテルなんですけれどもね、赤ワインってどうしてもこう渋みがあったりして飲みにくい、飲めないですっていう方も結構多いんですけど、このジンジャーエールを合わせることでね、すごく、飲みやすくなって、まあ、甘口になって美味しいカクテルになりますので、ぜひぜひ試されてみてはいかがかなと思います。はい、特に週末こうなんか、ね、ホームパーティーとかで、まあ、食事の時にワインを飲んだりする。で、ワインって結構こう1本、大きいというかですね、まあ、なかなかの量が入っているので飲みきれない方も結構多いと思うんでですね、まあ、そういった時はこのジンジャーエールで割って、カクテルを作って、飲みやすい状態でね、クピクピッと飲んでもらえればいいんじゃないかなと思います。ワインはどうしても1回開けちゃうと早めに飲まないと風味が飛んで美味しくなくなりますんでね、こういうカクテルの材料にして、うまいこと無駄のないように、飲んで楽しんでもらえればいいんじゃないかなと思います。で、今回作るカクテル名は、キティになりますね。もう皆さんも、ね、知ってらっしゃる方も多いと思いますけども、ぜひぜひ作ってみられてはいかがかなと思います。はい、で、今回は、作り方、このカクテル2種類あるんですけど、氷を使って冷やすパターンと、もともと材料を冷やしておいて、もう氷を使わずに混ぜていくパターンがあると思うんですけども、僕は今回は氷を使わずに、材料を冷やした状態で混ぜていきたいと思います。はい、それでは早速作っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは早速作っていきたいと思います。で、本日使うお酒はこちらですね。ちゃんとね、赤ワインになります。銘柄は、先ほどもお話した通り、まあ何でも構わないと思います。赤ワインであればですね。ただ個人的にはですね、こういう言い方するとちょっと、まあ、失礼な言い方になるかもしれませんけど、そこまで高くないワインの方がいいんじゃないかなと思います。で、それはなんでかというと、ワインって、いろんな、ね、こだわりを持って飲まれる方多いとは思うんですけど、やっぱり高いワインってもうワインだけで飲む方がいい気がしますのでね。なんで、みんなでこうね、ワイワイ飲むときに、ちょっとこう、お求めやすい、比較的ですね、お求めやすいワインを買って、で、それが余ったときとかに、こういったカクテルで、二度楽しむという形で、飲む方がいいんじゃないかなと思いますね。はい。で、今回はこちら赤ワインを使っていきます。よいしょ。で、あとはジンジャーエールですね。はい。こちらね、先ほどもお話した通り、どちらも冷やしておくっていうのがポイントになります。ただ、どうしてもちょっとこう、冷えてないなとか、そういう時は氷を使ってもらっても構いませんのでね。その時はまず最初にグラスに氷を入れて、材料を注いで混ぜればいいと思います。今回は氷を使わずにいきたいと思います。やっぱりね、ワイングラスを使い、見ての通りワイングラスを使うので、氷が入るよりは本当に飲み物だけの方がいい気がします。見た目的にですね。では早速使っていきたいと思います。まずワインを、入れていくんですけども、先に、比率っておきます。材料は1対1になります。なので半々ですね。それでやっていきたいと思います。ではワインを開けていきます。よいしょ。あら、開かないですね。よいしょ。僕の手が滑るっていうね。なので普通にワインを注ぐだけですね。
で、こちらに、あとはジンジャーエールを注いでいきます。よいしょ。ちょっとね、まあ、こぼれたので拭かせてもらいます。よいしょ、よいしょ、すいませんね、ちょっと。で、この状態であとは軽く混ぜるだけですね。よいしょ、よいしょ。はい、ではもうこちらで完成になります。はい、もうすごい簡単です。はい、こちらでキティの完成になります。今ちょっとあの材料を多めに入れちゃいましたけども、まあ、この量は本当に少なくしまっても構わないです。あくまで1対1になればいいと思いますんでね。はい、ぜひぜひこちらで、まあ、あのワインを楽しく、まあ、あのワインをまず楽しんで、その後にカクテルにして楽しまれるという形で、まあ、あの2度美味しいまあ、飲み方、楽しみ方だと思いますので、ぜひぜひ週末は、こちらね、ワインを買ってみて楽しまれてみてはいかがかなと思います。それではね、本日はこの辺で終了したいと思います。また明日カクテル動画でお会いできればと思いますので、よろしくお願いいたします。ではありがとうございました。失礼いたします。